山崎武史、中田翔まで含めてチームバランスを考えると大丈夫？ファーストに何人いるの？中島も代打として、と話ありますが、代打で甘んじたくないと思っていると思う。ビシエド、中島、宇佐美もファースト。中田翔が入れば4人ですよと不安視した。継続して使わないと成績が出ない。その辺の交通整理をしてほしい。起用法も我慢できない、しないと思う。トータルで考えてみていかないと、安定しない成績は出ないよねと語った。ほぼ正論。ジャーマンには2つ波は我慢できないらしい。ビシエド。2割8分打ってたのに1ヶ月で外したのは我慢足りんけど、石川昂弥や優久、福永、村松は我慢した方やろ。これは狙っとるな、実監督。4人いて一番調子いいやつ使えばいいんじゃないの。山崎は誰が監督でも批判めいたことしか言わんな。怪我人だらけで今年やりくりできずに苦労したんやから、多めに選手抱えるのは当然やろ。一塁線抱えすぎってのは真っ当な意見やと思うが。別にええやろ。どうせ誰か若手コンバートせなファースト候補らんのやし、キャンプで鍛えたところで育つもんでもなかろう。二遊間放り出してトレードでも平均年齢上げて、オフに一塁線のロートル取りまくるってやばいよな。ファーストに4人守らせてもええわけやからな。二遊間の強打者が市場に出てるならともかく、今出てるの山川中田ってせならファースト要員しかおらんやろ。中島はショート。宇佐美は保守できるやろ。中島はショートやし中田は外野で使えばええやん。立浪は中島ショートで使うつもりやろ。痩せればいける。中田スタメン。中地ショート。ビシエド放出。宇佐美正捕手で起用木下放出。これで丸く収まったな。中島がショートで出てきたら笑う。次期監督は山崎と井端に絞られたと見ていいん？外様の可能性もある？どう頑張っても次期監督は井端だぞ。部外者は黙っとけ。そもそもお前のせいでブランコ出ていったんだぞ。この補強って立浪の要望なのか。